部発車できませんので、中ほどにお詰めくださいますようご協力願います。西安駅線まもなく発車いたします。ドア閉まります。ご注意ください。西川清流線をご利用いただきありがとうございます。これから先の停車駅をご案内いたします。次の停車駅は西岩国でございます。降り口は前寄りになります。西岩国を出ますと川口、清流市岩国、出口片上、南大口、湯川、北大口、爽やかな
京行きの下り列車となります。まもなく川西でございます。近海上宇野千代線下へお越しのお客様は次の川西駅でお降りください。ホームは右側です。乗り換え駅、清流新岩国、清流新岩国で
ございます。降り口は前寄りになります。運賃はお手持ちの整理券番号と運賃表をご照合の上、お早めにご準備願います。両替の必要なお客様はお早めにお願いいたします。両替機は運賃箱に備え付けてありますのでご利用ください。まもなく清流新岩国